始まるよ。Yankee Doodle went to town riding on a pony, stuck a feather in his hat and called it macaroni. Yankee Doodle, keep it up. Yankee Doodle, dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy. Father and I went down to camp along with Captain Gooding, and there we saw the men and boys with big 大丈夫 feet. 大丈夫大丈夫？膝振り。びっくりした。こうやって袋外す。いいなぁ。開けれないな。よいしょ。こういう風なんだね。ほら、袋が入ってる。机の上に乗せてたい。何？いいなぁ。うまく取れないな。よいしょ。これ？こうなっちゃう。これどれ？いや、雪。これさ、こうやってやったら、かっこいい。そうだよ。そういう風だよ。説明書を見るとね。ほら。これで木をかっこいい。入れるっほら。てこと？これで網がありますけど、網がある？中に？そうだね。本当だ。これを上、これで。これわかった。これ中に肉入れて肉切りたいときは木を抜いてあそこのところに乗せて肉をこの中に。よし、やってみよう。おお。よし、準備して。どこでやるの？どこでやるか。よし、そこでやる。ほっ。けど。あいや。やってくれ。で、タイトこれをさ、そうじゃ持ってくる。細かいやつも大きいやつもいっぱいあるよ。ほら、これ。小さいやつはちょっとシュルっちゅうかもしれないから横に入れとくね。大きいさ。これだったら中にそうだよ。だ。変だよこれ。
寒いよよし全ての命がやってるね。挟むやつ取ってね。めちゃくちゃあるよ。ほら、白い木。白い木いっぱいあります。白い木割りたて割りたて。割りたて割りたて。いいね。割りたて。ワイヤー木がいっぱいあるからさ、こうなっちゃってる。ちょっとあれかな、ボーボーすぎるかな。いいかな。あいたいてどうぞ。すごいなこれ。ちょっとこれあれか。この長いやつだけ折る折れる。こいつもボーボーすぎる。やって。危ないぞ。ちょっと詰めすぎかな。一回火つけてみようか。ちょっと待って。キュンキュンすぎてもあれだ火がつかない？一気にカーってなる。ちょっと一回さ、火つけてからさ入れようか。いい？OK、これぐらいにしよう。これは後でボタンみたいなやつは。じゃあ、音がし。バチ。はい、これをちょんと中に入れます。ずいぶん奥に行ってた。そこ。あれ。そこしかなかった。
さシュッシュってあ、ちょっと待って、これロックかかってね。かかってなかった。お、できた。もう一回。あ、ついた。できたじゃん。1個。まだ大丈夫。火がついてからの。木に火がついてからでしょうか。よし。じゃあ先生頼みます。入れていい？まだ。楽しみだもん。ついてきてるよ。好きにやってください。ついてきたな。まだ入れちゃダメ。火が？あったかいよ。壊したパパ。火を絶滅させた。すごいじゃんこれ。あったかいねこれ。ストーブにもなるんだって。火がついてるストーブだねこれ。これ？ペットミスト。すごい。はい、いいやつ。ありがとう。あ、ちょっとね。失格だ。でもね。ちょっと待って。また次火がなくなってきた。今は大きいかもしれない。うわー、綺麗だねこれ。二次燃焼で。うわボーボーすっごいねこれ。いっぱい風を与えた。風与えるとすごい長さ。これ以上のみんねこれ。
ボーボーです。ああ、だいぶ暗くなってきたね。すごいすごい、これ見て、穴から出てる火。火が弱くなってるからいつよ。よし、オッケー。次これでかいやつ入れたって。あと風が入る。それだって反対だよ。間違えた。それも真っ黒になってる。あ、なにこれ。こっちだよ。間違こっえちから細い方やるのよ。全部た。伸ばさなくてもね。いいよ。これぐらいでも。僕全部伸ばした。どこでもいいよ、伸ばしても。はい。遠くやりたいときは伸ばす。口に入れるとこが熱いから。大丈夫大丈夫。もう熱い。オッケー、ちょっと頑張ってよ。口に入れるとこかな。口に入れると深くなっちゃう。でも崩れた方が落ちてる。そして見てください。そうです。バッチリです。50お点が。今日パパここだよ、ママ。分かったよ。